まずはクリリンさんのところだな。カメハウスにいるといいけど。悟空も？悟空とはまた久しぶりじゃの。天下一武道会か。でも悟空やご飯やベジータが出るんじゃ絶対優勝できないしな。出場するべきですよ。5位まで賞金がもらえるらしいですよ。どれぐらいの賞金が出るんだ？優勝が1000万ゼニーで、2位が500万。出場しろクリリン、私も出る。そうだな。パパとママ何か出るの？そうだよマーロン、頑張ってたくさんお金をもらってくるからね。よし、パパ頑張っちゃおうかな。おい、ピッコロには教えんなよ。俺が5位までに入る可能性が少なくなるから。いや、そういうわけにはいきませんよ。ところでお前、なんでそんなおかしなダサい格好してんだ？何言ってんですか、かっこいいのに。クリリンさんもセンスが鈍りましたね。じゃあな。クリリンさんには止められたけど、ピッコロ神様の神殿へ急ごう。カメハウスに誰かいるかな。やれやれ。ねえ、まったく。あれ？早く集めてこよう。悪いね。大したことなさそうだな。
あれ？はい。ねえ。ありがとう。みんなも頑張ってるんだな。出てくれるかな。でんではどうだろう。よし、着いたぞ。ピッコロさんたち何してるかな。そうか。でしょ。よし、出て。でんではどうする。いや、出ませんよ。僕は戦闘タイプのナメック星人。ところでご飯、そのおかしな格好は一体なんだ。やだな、ピッコロさんまで。あ、わからん。それじゃ、僕そろそろ帰りますね。ああ。それではまた。お父さんが一日だけでも帰ってきたら、お母さん喜ぶだろうな。お母さん、僕の出場を許してくれるかな。どうせ出るなら優勝したいしな。そのためには学校休んでみっちり修行しないと。悟空さんが天下一武道会のためにあの世から帰ってくる。そったらビッグニュース、なしてもっと早く言わねえんだよ。よかったな、御殿、弟と一日だけ会えるってよ。ん？参っただな、俺だけ年食っちまってよ。あの世じゃ年食わねえんだろ。あの、お母さん、ぼ、優勝すると1000万銭もらえるんだけど。1000万銭？出場しろ、ごはんちゃん。おめえと悟空里で賞金1500万銭ももらえるんだべ。え、いや、まだ勝てると決まったわけじゃ。いや、必ずどっちかが優勝はするだよ。いや、天の恵みだべ。夫の財産も残り少なくなってどうしようと思ってたところだよ。ごてん、明日からの修行、兄ちゃん、うん、待たせたな、ごてん。まずは首手から始めようか。とりあえずスーパーサイヤ人になっておくかな。よっ。よし、来い。兄ちゃんだけずるい。僕もなっていい？え？スーパー？ご、ごてん。お前、それ、忘れちゃった。信じられない。でも修行の相手としては最高だな。よし、始めるか。
御殿がスーパーサイヤ人になれたのは嬉しい誤算だったそういえば、うん、そうだよに、ま、まあ、いっか。本当にデートに誘いに来たわけじゃねえべか。違うって言ってるでしょ。あ、よ、いや、よ、よくここがわかったね。名簿を見れば簡単よ。それより空を飛ぶの教えてくれる約束です。 あ、もちろん。うん、おめえお礼だとか言ってご飯ちゃんにエッチなことすんじゃねえだぞ。そんなことするわけないでしょ。いいだ静かに。やった浮いた。ちょっすごいじゃないか。たった一日で受けるようになったなんて。そうかしら。
さっき弟さんは自由自在に飛び回って、コテンはもともと木のコントロールがバッチリできてたんだ。そこまでできればあとはどうってことないさ。また明日も来るわ。え？木のことをもっと知りたいわ。それとも私がいたら迷惑？いやそんなことはないけど。じゃあ明日ね。あ、そういえば何よ。ピーテルさんの髪の毛だけど、もっと短くした方がいいと思う。え、ショートヘアの方がご飯？いや好みとかじゃなくて、試合するんだったら短い方が有利だ。うるさいわね、ほっといてよ。そんなこと私の勝手でしょ。姉ちゃん、なんで怒ってたの？わからない。さ、昨日の続き始めましょう。やっぱりわからない。無理をするな、トランクス。部屋から出て行った方がいい。お前にこの150倍の重力はとても無理だ。やっぱりこのままじゃつらいや。スーパーサイヤ人になろうと。何？楽ちん。あいつ、いつから？冗談じゃない。伝説の戦士と言われたスーパーサイヤ人にこうもあっさりと。トランクス。はい。孫悟飯の弟もなれるのか、スーパーサイヤ人に。はい。まるでスーパーサイヤ人のバーゲンセールだな。どうなってやがるんだ、まったく。やっぱりビーデルさんはただものではなく、10日ほどでかなり。おかげで僕たちはやっと御殿と。お父さんもやってくる天下一武道会の日は。天下一武道会も間近に迫り、それぞれの出場予定選手たちは修行の最後の仕上げに精を出していた。よし。そしていよいよ始まった。本当に久しぶりの天下一武道会が。とうとう天下一武道会の日が来ちゃったな。武道会も楽しみだけど、お父さんと久しぶりに会えるのは